ずくちゃん、こっちこっち。お待たせしてすみません。かなたさん、来た時からこの調子なの。眠そうなのはいつものことですが、今日はなんだか変ですね。もしもし、かなたさん？クソ、どうしたんですか？シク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 。かなたさん？美味しいものでも食べてちょっと落ち着こうか。そんな気分じゃない。まあまあ、私がごちそうするから。期間限定販売のパフェ美味しいよ、食べよう。うん、私買ってきます。はあ、美味しかった。さて、かなたちゃん、何があったの？はるかちゃんの様子が変なの。はるかちゃんってかなたちゃんの妹さんだよね。様子が変ってどういうことですか？朝の挨拶とかするにはするんだけど、なんか元気がなくて。それから？どうしたのって尋ねても、なんでもないって言うの。今までは何でも話してくれたのに。エマさん、私一人っ子なせいか、かなたさんの言いたいことがよくわかりません。うちは兄弟がたくさんいるから、なんとなく心当たりはあるかな。エマさんは長女でしたっけ？兄弟問題のノウハウをたくさん持ってそうですよね。え、そんなことないよ。まあ兄弟が多いといろいろあるけど、少なくとも私よりはずっとかなたさんの気持ちに寄り添えると思います。はるかちゃん、どうしちゃったのかな。悩みがあるときは必ず相談してくれたのに。かなたちゃんの思い過ごしって可能性もなくはないよね。そうですよ、はるかさんの方は何とも思ってないかもしれません。私たちはるかさんにお会いしたことないですし、困りましたね。どんな状況かわからない部分もあるけど、かなたちゃんの悩みに協力したいから一緒に考えよう。エマちゃん、ありがとう。だからかなたちゃんの思いつくことゆっくり話して。もしかしてはるかちゃんに何かしちゃったのかなって思ってる。心当たりはないんでしょ？だったらそれはないんじゃないかな。でもでも、自分でも気づかないうちに何かしちゃったかも。だったらまずは原因を探りましょう。そうそう、ちゃんとはるかちゃんとお話ししてみて。できるかな。できます、かなたさんはやればできる子です。そうかな。しずくちゃん、ちょっとこっちに。かなたちゃん、待っててね。しずくちゃんから褒められてるのに落ち込んだままなんて、だいぶ弱ってるよね。はい、こんなかなたさん見たことないです。いつもならもっと褒めてって感じなのに。兄弟トラブルなんてうちではしょっちゅうだけど、かなたちゃんにとっては初めてのことみたいだし。エマさんの見立てではどうなんですか？かなたさんの思い過ごし？それとも喧嘩なんでしょうか？わからない。でも、かなたちゃんがあれだけ落ち込んでるんだから、何か起きてるんじゃないかな。原因はまだわからないですけど、私たちにできることをして、かなたさんの力になりたいですよね。うん、何かしたいよね。私はやっぱりきちんと話し合うのが最善だと思います。そうなんだけど、かなたちゃんはあの調子だからね。話しかけづらい時はやっぱりメールかメッセージでしょうか？そうだね、そっちの方が話しやすい場合もあるよね。かなたちゃん、もう試してみたのかな？提案してみましょう。かなたちゃん、お待たせ。話しかける勇気が出ないならメッセージで尋ねてみてはどうでしょう？意外となん
になるかもよ。そっか。やってみる。お返事待ってる間、はるかさんのことを教えてください。はるかちゃんはね、とっても可愛くてとっても頼りになるんだ。確かしずくちゃんと同じ1年生だよね。うん、しずくちゃんもしっかりしてるけど、うちのはるかちゃんも負けてないよ。ああ、なんだか今お会いしたこともないはるかさんにシンパシーを感じてしまいました。あ、お返事来た。なんて？怒ってないよ。お姉ちゃんの考えすぎ。よかったじゃないですか。でもなんかいつもと違う。はるかちゃんの言葉が信じられないなんて、おかしいのはかなたちゃんの方かも。かなたちゃん、深呼吸しよう。はぁ、よくできました。ネガティブになりそうな時は深呼吸だよ。ありがとう。落ち着いたけど、やっぱりちょっとモヤモヤしてる。はるかさんにプレゼントを渡すのはどうですか？それをきっかけにゆっくり話し合ってみては？しずくちゃん、ナイスアイデア。はるかさんが同い年と聞いて、私なんだか燃えてきました。かなたさんはこんなにはるかさんのことを思ってるんだから、それを届けなきゃダメですよ。わあ、しずくちゃんのスイッチが入った。頼もしい。さあ、かなたさん、エマさん、行きますよ。私についてきてください。わあ、しずくちゃん、ありがとう。